来たな。無人と恐れられた二代目土影が感知されたようだ、ね、あのクラスの忍びならば口寄せの後は自由にやらせてみる。三代目雷影、二代目水、四代目風か、歴代四影が揃うのだからな。ん？なんだここは。かつての仇同士が揃って。これは二代目火影の卑劣な術だ。忘れたか、お前を殺したのは俺ら。あの時か。手負いだったか。まあそんなことはいい。辺りに感じるのはこの数キロ先。貴様は確か。俺は四代目風影だ。少なくとも砂は四代目。言っとくが、ここは未来ではない。てか殺してやったけどな。だからそうじゃなくて。二代目火影はとっくに死んでた。オロチマルというやつだ。うち一人は奇襲部隊が敵の奇襲部隊と接触者を蘇らせて戦場に送り込んできた。みんな覚悟してくれ。本部からは敵を感知したという連絡はなかったのに。強いやつしか生き返らせねえだろうからよ。ここまで来て今更泣き言はなしだぜ。ガーラ隊長率いる第四部隊より連絡。四代目風影。それから何？親父まで。こちらの感知反応と数が合わないが。現れたのは二代目土影。こっちで感知できなかったのは間違いなく本部の感知システム術ですら感知できない奴がいるのか。特定の人物を感知しきるのは私では無理です。江戸天聖組との分別感知をお願いします。だるい第一部隊相手に江戸天聖組が多すぎる。来るぜ。すごい数なんだけど。白眼で手だれどもを確認できる。十字の方向を。まさかそんな。金閣様と銀閣様だ。劉備のチャクラを帯びているぞ。雲の金銀兄弟だ。何？団までいるのか。第一部隊には金閣銀閣。それが部下に対する責任です。戦闘状況は生き物と同じ。まずは各部隊の確認から行いましょう。カンクロを率いる奇襲部隊です。現在はさらに暁のアジトに向かって進行中。現在戦闘中ですが、キツチ第二部隊が戦うこの場所、縦に長くスタンバっています。ダルイ第一部隊、突如現れた歴代影たちと対する。それがまずいんです。二方向からの敵、戦場 A と B の2箇所がそうです。それによって木槌第二部隊が手薄になるが、敵を中心に逆くの字に折れながらさらに増援部隊として合流させ、そして戦場 A で敵を殲滅したのだ。ガーラ第四部隊が引きつけておいた戦場 B の敵も。なぜ戦場 A からだ。まず戦場 A に第二第五部隊が近づいて、そして戦場 B の敵、急にこちらの隊が半分になれば迂闊に攻めてこないということか。近距離戦闘に持ち込むまでは時間をかけられる。どうします。総大将、いい忍びがいるな。綱で井上、聞いていたな。隊を均等に分配して医療に当たらせている。いよいよ戦争なのね。あいつの頭はめちゃくちゃ回転がいいから、あいつをすかさず井上のやつが俺たちに連絡してくれ。ここは私たちが食い止めなきゃ。ありがとう。全部隊に連絡完了。お前の作戦を完璧にするには両天秤のジジイでなければ止められん。チャクラ感知できない時点で血系淘汰と呼ばれる忍びだ。風、土、火の性質3つをこの年で師匠と戦うことになると。言ってくれるか。陣頭のムー様がそこにいるからだけではない。知ってるがゆえに迂闊な行動には出ぬ。逆もまたしかりじゃ。ご考察感謝いたします。実写は二代目火影ではないようだが、手の行動を制限される。あんたたちとも戦ってみたかったな。ガーラか。忍びたちにも参ったものだ。いつまでいなきゃならんのだ。
まあどんな名の勲章が良いかの。ここか。巡り巡りて奥の道、こういう戦争で人質として利用される。そのために私がついています。はてさて、どのような名前がふさわしい。大名たちに近づけるな。かかったな。ここではなかったか。良い勲章の名を思いついたぞよ。 および水の国霧隠れの里。長い威厳がないと思うが。それに勲章をバカにすんなよ。その基準は誰かが決めねえとな。気抜くな。そろそろ移動だ。これから行く先は5カ所の隠れ家で、その5カ所を移動して回ります。それなら安心じゃな。この黒舌の能力、すべての血は。なんで俺がこの海沿いを任されたか教えて。俺が火蓋を切る。黒パンサー。を許されたのはダルイ隊長だけだ。そう簡単には通せない。俺たちも続け。行け。これは忍海大戦そのものか。調査さ、なんだって。大きくなったな調査。放て。兄さん、宗家を守るはずの分家の私が、かつて宗家を恨んだ罰がこれだよ。里のために自ら死を選んだ。だからネジにはこう伝えてください。里を守るために自らの意志で死を選んだ。そんな運命などない。ネジ、日向様が。君がない。すまない日向。ただ仲間として守り合う。しかし兄さん。変態そのものが危うくなるということ。俺は若すぎる、浅すぎる。もちろんだ。ガラスは。また事実じゃが。なんだこの乗り心地の悪さは。その減らず口も縛ってやってもいいんだぜ。止まったのか。うん、それにサソリの方は抑えたようじゃな。増援に来たなら早くこっから出してくれ。復活できないからお前はそこに。そんなこと言ってんじゃねえ。うん、わしの敵でしかない。体が勝手に動く。他のやつもヤバそうじゃ。いいか、俺の合図で下がるぞ。速攻で現場へ伝達する。分かった、話せ。部隊の半分を連れて第一部隊へと合流することになった。俺もこの作戦に賛成だ。どうしたのさ、しかまる。血系統太だと。それは本当か。聞いたことないわね。すみません、手まり様。最近の若いのはそんなことも知らんのか。ほら、お前の出番だ、しかまる。一応俺が命令する側の立場なんだぜ。まずチャクラの属性のことから話すか。修行して後から属性を手に入れるって場合を除いてな。だからほとんどの常人は複数のチャクラ属性を持って、生まれながらにしてこのチャクラ属性を2つ持ち、血系限界の忍びってわけだ。第一部隊隊長のダルイさんも、いずれも、はい、レアな遁術の忍びばかりだな。レアリティで、いや激レアだ。人遁と呼ばれる血系淘汰を持つ死人。対策を練る必要があるな。僕たち移動しちゃっていいのかな。味方の血系淘汰のお出ましだ。重い腰を上げなくても良いもの。あんたたちはいつ己を捨てた。ここで拾う。倍可能時間。倒した二代目火影の術に、この俺たち雲に二つの光ありと謳われた。奴の左肩を見る。少しはできそうだ。
お二人の金と銀のメッキを俺のランタンで一気にね。雲に二つの光ありと謳われたお二人の金と銀のメッキをだるいっすけど。落ち着け雷影、お前が怖いという言葉を知っているとはな。雲隠れの歴史において最悪の大罪人だ。二代目雷影と二代目火影を、宝具と呼ばれる5つの任具を操り、九尾のチャクラを帯びているぞ。すごいチャクラ。雲隠れが九尾を捕まえようとしたことだ。二人を吐き出したそうだ。二人は九尾のチャクラを宿してしまった。信じがたい話だな。宝具はただの人間には扱えない。化け物のような輩以外にはな、ただ暴れるだけの忍び、部下たちを思えばこそだ。大先輩への口の利き方が気に入らない。同胞でも俺たちのこと知らねえんだからよ。書物に出てくる本物の金閣銀閣なら、あれが金閣銀閣兄弟の任務、戸玉を追い出す黄金城、人を封じる紅久子。姉ちゃん、解説の途中悪いが、保留火炎切り死人術にはかなわねえぜ。どいつもこいつもよくしゃべる。俺の熱い闘志を避けて狙いとは、クールに周りを見ろ。熱い探知だぜ。嘘にしてんじゃねえぞガキが。了解銀閣はなかなか熱いパンチだったぜ。黄金城、呪え奇跡軍ベニサバ。こっちは終わったぜ金閣。話は最後まで聞きなって言ったでしょ。どういうことだ。言霊を人質に取られたのよ。あの瓢箪の中へ吸い込まれて封印されてしまう。一番多く口にした言葉がタブーだと。魔性戦なんだ。犬巻き。あ、熱い。バカ。ああ、熱い。言葉なんてのは嘘で人を騙すための道具。動けば女は殺す。さすが雲隠れの忍びだ。二人とも。しかも誘導忍術か。まずはこっちだな。何も言っていないのにサムイさんが吸い込まれた。腕がもう再生されてやがる。俺の NG ワードは大体想像できる。一生で一番多く口にした言葉はおそらくあの瓢箪に吸い込まれることはない。このことからおそらくここまではバレてなかったみてえだが、雄弁は金ってこともある。言葉なんてのは人を騙すための道具だ。雲隠れであんたたちは不名誉の象徴なのさ。忍具の類似品みてえなもんだ。今時の忍びは何様だ。護衛役に選ばれていながら左腕に未練などない、これとお前だ。どうせなら C も入れて3つってのはどうすか。大いに越したことはない。俺はボスの右腕だ。類似品じゃねえ。なるほど。だるいとは言ってない。だ、ルイジ。すみません、ボス。すみません、サムイさん。熱い。すみません。すみません。そろそろあっちへ乗り込むぞ、銀閣。なんで。しまった。黄金城に当たっちまった。俺は。雲に二つの光ありと謳われた俺は意外と謙虚なやつだったってことか。確かにだるいだった。熱い。すみません。二番目の言葉と入れ替わったというのか。呪え雷剣。てめえ、こっちがくたばりそうだぜ。人を騙すための道具かもしんねえ。右腕を二つ持っておるからな。言葉ってのはよ、大切なもんになる。喧嘩か。さて、あとはもう一歩の。よくも、よくも。
も幻覚も九尾の神中力じゃないか。よくも九尾の神中力じゃないか。あなたか。幻覚がああなるのは久しぶりに。くそ、美獣乱戦。なんで気をそらした。それ勘弁。なんだ今の感覚。すみません。しかし、ありゃ一体内藩マダラが九尾を手なずけるずっと幻覚様はその時九尾に食べられてああなったらしい。敵の主戦力の一人銀閣は捕らえられたようだ。銀閣がそうなっては手がつけられなくなるぞ。2週間も九尾の中にいたのだ。九尾のチャクラ肉を食った者など他にはいない。八尾のタコ足を食ったやからもいたそうだが、陸道仙人の血縁にあるのだろう。銀閣は力もチャクラも強大だが、それには言霊を追い出す黄金城が不可欠。琥珀の城兵が送られるようです。これが八尾を封印してきた5つの宝具のうちの1つ。金閣からこいつだけは奪ってやった。整いました。いつでもダルイに送れます。だからこそわしの秘書になった。どう返事をさせ封印するかだが、お前の作戦ならば間違いあるまい。受け取れダルイ。お互い優秀な部下は持っているな。これは俺たちの持っていた琥珀の城兵。一体これでどうやって封印するってんだ。こいつは守りきる。捕まるわけにはいかないんでね。佐藤藩離せ。佐藤藩すみませんね。ダブル黒パンサー。土、雷の連続攻撃が効かないなんて。すまない、みんな。近く、この術は長くは持たないぞ。この作戦を成功させるにはそれまで何とか持ちこたえてくれ。奴はどこだ。見ろ、増援だ。こっちだ。この葉のイノシカ町フォーメーションで金閣を撃つ。まだ倒れるわけにはいかんな。今から話すことをよく聞け。二代目火影をやっちまったその金閣とかいう化け物を。男のあんたたちが弱腰にならないでよ。新しい伝説が生まれる。こっちはイノシカ町の絆の力だ。自信を持て。また増援だ。よくもこんなに。俺たちなんかすげえ期待されてねえか。子供の方じゃねえか。え、ちょっと、こっから新しい伝説になるんでしょ。一斉援護だ。ナイロン投げ出せ。無茶にしたどうやろうが。どうだ、ザ・子供。肉弾戦車。次から次へ小細工を。影真似が弾かれた。死ねえ。ナイスタイミングだ、イノ。金閣。はい。豪華に比べりゃよく光るし、あんたのは偽物だったようっすね。すみませんね。イノ、冷や汗で激痩せした気分だよ。よくやったぞ長次。第六から第十分隊は負傷者を後続へ。これじゃ任務は使えねえか。
kể từ khi đó lũ trẻ ghét cơm gia đình, ghét cơm chăn nước mắt trước mặt mẹ cha mình. Trong đầu bọn trẻ nghĩ rằng bố mẹ không thương, tự nhiên nhìn vào trong gương dần dần chẳng nhận ra mình. Sao giọt nước mắt không biết mình đúng hay sai, tự ôm lấy mình vì bị đánh trúng tay vai. Phụ huynh luôn đúng nên họ sẵn sức buông xuống những lời xỉ vả chỉ vì họ ghét bọn chúng hay sai. Đừng để lũ trẻ phải lớn lên trong bạo lực, tâm lý là thứ khó cải tạo được. Tương lai trẻ em như đôi cánh, nếu như không thể chắp cánh xin được cắt những đôi cánh đang dạo dực. Con em chúng ta chính là tài sản cả đời, đừng là tài sản của mình thâm tín cả người. Tra tấn tâm lý hay thể xác chẳng hề đúng, vì những cái ôm mới chính là câu trả lời. Lúc con ra đời, cất tiếng khóc chỉ để nghe lời ru à ơi, ghét mới cho ngọt cho bùi. Người đời thường nói con đã nghe qua rồi. Con chỉ muốn được mẹ hùng vào lòng, không muốn đơn đau. Con chỉ muốn được cha mẹ cha bồng, cho dù lần tay đâu.